跳ねてるボーリングの球と木の人形が一体、これは何をするゲームなんだ？人形を紐で引っ張って、ボーリングの球に当てると、次は竹屋さんでいます。紐に吊るされたギザギザボール、そして人形が見たい。ギザギザボールで人形を倒せばいいみたいだな。まずは左の人形、そして右も同じく倒す。負けられてんじゃねえか。ならば強引に引っ張るまで、くらえ。また寄せられてんじゃねえか。追撃で撃破。今度は、頭上にパトカー。どういう状況だよ。パトカーを落としますか。固定されててパトカー落とせないぜ。パトカーはどう引っ張っても、全く動きません。ならば人形を動かすまで。クリア。パトカーの必要全くなかったな。下りの階段。おやー。地面にめり込みました。ラグドールブレイク。これは、トランポリン、中央のところが開くぜ。片側だけ開いても、人形は落ちません。意外としぶといぜ。なので、人形を左に寄せて、縦になるようにすれば、落下完了。今度はバーベルだぜ。上に持ち上げて、お腹めがけて落とす。クリア、包丁に囲まれてます。何なんだよこれ。絶体絶命ですね。言い換えるとものすごく簡単。ってなるけどな。勢いよく刃に突き刺して、胴体真っ二つ。崖から落ちそうな仲間を助けようとしてるぜ。すごい、必死。なので、助けようとしてる方を、崖に落としました。大抵じゃねえか。人形をコンセントにぶつけると、電気がビリビリして破裂。お金がぶら下がってるぜ。お金は引っ張ってもびくともしません。お金が届く高さまで持ち上げても。お金は取れずに落下していきます。かわいそうだな。自動車が走ってくるので、そこをめがけて、スライディング。斬新な交通事故だな。自動車は連続で来るみたいですね。もう遅いけどな。これはどういう状況？手が棒にくっついてるぜ。引っ張っても全然抜けません。ぐるぐるしてみますか。ぐるぐるしてもしぶとく離れないぜ。なら、もっと強く引っ張ってみますか。で、手がちぎれてしまったー。今度はカゴの上に乗ってるだけだぜ。引っ張って、落とす。これだけ、竜巻注意の標識。竜巻に巻き込まれないよう、必死にしがみついてるところを、剥がしてあげて、無事、巻き込まれました。どんどん高く連れてかれるぜ。落ちるときは、何もないので、ただただ落下。ショッピングカートと坂道。これはもう、滑り降りるだけだー。カートに引かれてんじゃねえか。あら、首だけ遠くに飛ばされて、地面にめり込んでいきました。そしてレベル16。これ最初に見たやつだぜ。ボーリングの玉と人形。では、レベル17は？やっぱりトゲトゲボールでした。電気が短すぎるわ。